やらなきゃやばい。ドラム式使ってる人注目。洗濯してもなんか匂ったり、ホコリやゴミがついたりしてない？放置すると故障の原因になるから、これやってみて。まずは乾燥フィルターのホコリを取る。内側のフィルターも外してブラシで洗って乾かしておく。次に自動投入口。残った洗剤を移してパーツは洗っておく。内側はアルカリ電解水で拭いておくよ。総洗浄にはこれを使っていく。1本丸々ドバッと入れて総洗浄モードで放置するだけ。終わった後の排水フィルターやばすぎた。取れるところは取って流したらピカピカになってた。ちなみにこういう隙間に竹串を通してスーッと動かすとやばいの出てきます。総洗浄した後はホコリが緩んでるから取りやすいよ。あとは元に戻して終了。フォローして他の投稿も見てね。